ヤギに前髪を見せてはいけない理由がヤバすぎる。ヤギは脱走のプロとも呼ばれ、柵やフェンスを乗り越えるのが得意。ダムの壁や岸壁のわずかな出っ張りにも乗れる驚異のバランス感覚を持つ。飼い主に懐くとメーと泣き、ヤバいやつ来たらメメメと泣く。ヤギは羊よりも好奇心旺盛で問題解決能力が高い。とあるカフェの近くで放し飼いされていたヤギが自動ドアを開けることを学習した。最初は偶然だったが、何度も試すうちにここに立てばドアが開くと理解し、勝手に店の中に入るようになった。そんなヤギさんだが、純の装飾でその嗅覚と視覚が意外と適当。特にヒラヒラしたものを草と認識する癖がある。しゃがんで前髪が垂れた時にはいきなり噛みついてくる。さらにこいつの噛む力舐めたらあかん。こいつらの奥歯は草をすりつぶすために発達してて、噛まれたらガチで痛い。しかも噛んだらすぐ離さねえ。そんでもってこいつがめちゃくちゃしつこい。だから前髪を引っ張られても大丈夫だろうって思ってもまたガブッといかれる。一瞬で髪型終了のお知らせだ。